なったら勝手にフリースタイル始める。また俺こんなタイプってな感じでまたタイプライターにはない言葉浮かんだからまたそう入って捨てることなくライムってな感じでまたやってるフリースタイルからそうまた言葉ベロベロ酔っ払って回ってなくたって適当にまたほら座って立ってってな感じでまたやってるラップ身振り手振りフリースタイルでそうまたこんな感じで腰振りながらやってるラップそうまたタバコ吸い殻何本もあるけどまたそう茨道ならそうこんな感じで一人で歩んでいくからなってな感じでもそうこんな感じ周りの支えあるから適当にフリースタイル俺一人じゃやれなくたって道だってそう頭回ってないからもう頭言葉出てこないけどそう言いたいことはただ一つ一人じゃ生きれないからみんなのこの助けが必要で助けがあるからこうやって育っていけてで育っていけるからこんなみんなに認められていい人間になれるそれを気づかせてくれた場所そうそれがここグスクだからこうやってラップでビートボックスで音楽できたらいいなって思いますイエーフリースタイルじゃないけどこんな感じイエーいや